い、では最後のステージをお送りしたいと思います。初めてですね、この3人で行くのはね、はい、とても楽しみにしてきました。この世に等しかない冬の寒さに打ちひしがれないように、誰かの声でまた起き上がれるように土の中で眠る命の塊、アスファルトを押しのけて会うたびにいつも会えない時の寂しさ、分け合う二人太陽と月のようで、実のならない花もつぼみのまま散る、風を浴びて見てる桜の花びら散るたびに、届かぬ想いがまた一つ、涙と笑顔に消されてく、そしてまた大人に悲しみはいつまでも変わることのない、なくさないで君の中に桜、見かけた君は寂しげに、人混みに紛れてたあの頃の澄んだ瞳の奥の輝き、時の速さに汚されてしまわぬように何も話さないで、それはたくましい花じゃなく、儚く揺れる一輪か、花びらの数と同じだけ、生きてゆく強さを感じる、嵐吹く風に打たれても止まない雨はないはずと、桜の花びら散るたびに、届かぬ想いがまた一つ、涙と笑顔に消されてくる、そしてまた大人になった、追いかけ
けるだけの悲しみは強く清らかな悲しみはいつまでも変わることのない君の中に僕の中に桜一つしかない冬の寒さに打ちひしがれないように誰かの声でまた起き上がれるように小袋さんで桜聴いていただきました。はい、というわけで今日の虹色タイムはこれにて終わりになります。今日は長い間ありがとうございました。はい、ということで告知をね、最後ちょっとしようかなと思います。富岡君からどうぞ。はい、ですね、まず来週の、14日、そして15日にですね、伊勢崎町のクロスストリートという素敵なライブハウスで、14日がバロテのお二人の出演、そして、15日が、僕の出演になります。ワンコインでライブハウスに遊びに行ける、貴重な機会だと思います。ぜひぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。お願いします。バロテはですね、今日ちょっと言ってなかったんですけど、5月22日にですね、いすみ鉄道という鉄道がありまして、そこで電車を貸し切ってのライブイベントをやることになっております。はい、ありがとうございます。バロテ特急ということで、創建さんという会社の社長さんプレゼンツなんですけども、私たちが電車の中で演奏したり、ホームで演奏したり電車を降りて城下町を散策したりと、盛りだくさんの内容になっていると思いますので、ぜひぜひ5月22日一緒に休日を楽しみましょうということで、よろしくお願いいたします。じゃあ何かありますか？大丈夫です。はい、皆さん、ちいさんの声聞きたいですよ。今日、それから上岡にまた来る機会があります。すみません、最後に一つだけ、6月12日上岡ひまわりの里で私たちの2ヶ月に1回やってます。ゆるりクラシック、パルトのゆるりクラシックをやりますので、ぜひ来てください。よろしくお願いします。以上です。今日は上岡大輝くんゲストにお迎えしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。